はい、こんにちは、ジャモです。今回はバキキングオブソウル動画撮ろうと思います。ということでね、何やらね、等身祭っていうイベントが、始まっていますね。まあいつものね、お弁当箱から、普通のポイント以外にね、なんか等身祭イベント用のポイントが出てきて、まあポイントね、交換所でアイテムと交換したり、まあランキングを出したりね、できますよということみたいですね。一応4月5日までやってるということで、まあちょっとね、お弁当箱を開けるペースも、イベント中だけちょっと早くなってるのかな。いつもはね、2時間かかるお弁当箱なんですが、開封時間と、ポイントがね、仕様変わってますよということで、今ね、15分とか10分とかで、弁当箱開くみたいなので、まあイベント中はお弁当箱を開けるといいんじゃないかなという感じですね。はい、まあこれに関してはね、こんなもんとして、まあ無料のガチャね、いつも通りちょっと開けていこうかなと思います。ということで行きましょう。行け。そろそろね、ガチャの新キャラとかもね、来てもいいと思うんだけどね。まだ史上最強を目指して何が悪い。さあどうだ。バキって結構キャラ多いしさ、あんまりなんか人が飽きて離れちゃう前に新キャラどかどか出してった方が良かったと思うんだけどね。そんなことないのかな。はい、そんな感じですね。とりあえず一発目は空振り。今回はね、ちょっとチケットもあるので、あと20連だけね、チケット回そうと思います。さあ、おっと、これは史上最強を目指して何が悪い。ちょっと何かありそうな雰囲気を出しておいて何もないというね。はい、まあ一応星4だったのか。じゃあまあもう一回やって、あとはね、くっつけられるやつくっつけちゃいましょうという感じかな。さあ、はい、何もないね。まあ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 、そろそろね、星さんのキャラはね、くっつけるためにね、30体ぐらい必要になってきてるので、まあそれはそれで、チケットからね、出てくる分にはとりあえずいいんだけど、なかなかね、レベルが上がんなくなってきたよね、くっつけるにしても。お、レッツさんがでも6人いるから、もしかして上げられるね。オッケー。これで、元がね、星4の列解放についてはプラス3まで来ましたね。あとはね、バキが上がれば、連携のレベルをね、ちょっと上げられると思うんですが、まあバキはまだ遠いか。なるほどなるほど。あれ、スエドって、あ、29必要か。29必要なところ、25しかないからもうちょっとか。なるほど、なるほど。そうだね。もうレベル上げれるやついないかな。一応、闘魂連携確認しますと、地下闘技場戦士ね、これに関してレベル3、あれ、上げれるか。上がったかな。あ、強化できるね。今ね、体力、攻撃力、素早さ 0.6% 上昇になってるんですが、レッツさんがね、プラス、レベル3になったことによって、これね、地下闘技場戦士、全員ね、プラス3までっていうことで、0.9、ちょっとだけ強くなったね。まあ、そうは言っても、0.3% 上昇で 0.9% ということでね、まあ、1% にも満たぬ変化ですが、まあ、徐々にね、強くしていきましょうという感じかな。はい、というわけで、まあ、今回はね、これで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょー。